はい、じゃあ始まりました。ハイチのダラダラジオ第245回でございます。今回はですね、ここから夏までのハイチっていうことで、まあ、自分のね、スケジュール、まあ、そこにも書いてあるけどね、スケジュールとか、コラボとか、撮影内容とか、イベントとかっていうのを、みんなに伝えたりとか、ちょっと質問したりだとか、あとは最近ちょっといろんなことがあって、いろんなことを思ったので、まあ、思いついたやつだけ、あんま長くならないようにね、話そうと思いますんで、よかったらね、最後までお付き合いください。では、まずね、その、伝えなきゃいけないとこが、その、スケジュールのとこなんですけど、例えば、今週まあ、今週って言い方正しいのかな、その、先週、今週あたりが、勉強動画のね、更新結構してないと思うんですよね。昼間に、家にいないんですよ、最近。まあ、自分の本業があるっていうのもあるんですけど、その他にね、こう、仕事、今、いろんな企業さんにね、ありがたいことに声をちょっとかけていただいてて、東京にね、打ち合わせに行ったりとか、まあ、打ち合わせだったり、その仕事をしてきたりとか、撮影したりとか、いろんなことがあるんですけど、それで東京に行ってしまってるので、自分の勉強動画って昼間撮影なんですよね。夜しなきゃできないんで、ほぼ。そう。で、勉強動画撮れなくって、そうなんだよ。申し訳ねえ。本当に申し訳ない。ねえ、スーさんも次続きまだですかとかさ、中1のね、英語の続きのまだですかってすごい言われるんだけど、頑張る。隙間見つけて頑張って撮るんだけど、6月の最終週と7月の1週目、特に7月の1週目がちょっとやばくって、もう自分の人生の中で一番スケジュールがちょっとやばいことになってるっていう週なんですよ。で、それがね、終われば、落ち着く予定。うん、予定は見て。だけどね、そう。だからまあ落ち着けばね、またペース戻せるとは思うんですが、あいつ最近勉強とかサボってねって思う方いるかもしんないんですけど、勉強関係の仕事なんで基本的に全部、そう、許してくれ。YouTube っていう場所でね、みんなにこう、お届けすることはできないんですけど、頑張ってますんで、そう、頑張ってるのは頑張ってるから、とかいう、すごい言い訳じみた感じになってるけどね。俺もちょっとこれからね、YouTube だけじゃないところでも頑張るんで、一緒に頑張っていこうって思ってもらえたら嬉しいです。ごめんね、撮れるだけ撮るからさ、申し訳ない。で、次コラボなんだけど、前話した、コラボ、それサブちゃんの方にももう上げてて、その、今回コラボした方、対談させてもらった方がゲーム実況されてる白黒チャンネルのチューニさんっていう女性の方なんですけど、で、そのゲーム実況の方も投稿してやって、で、対談した方はですね、まだ編集中です。そう、対談はね、俺から編集慣れてないのもあるんですけど、めちゃくちゃ編集が時間かかるんですよ、俺。もう下手くそでね、編集。時間かけたくせにね、あんまこうクオリティが高くないっていうオチなんだけど、ただ、いじめとか、あとは恋愛に関するね、テーマで今回はね、対談させてもらったので、ぜひぜひ、今週中に間に合えば、ごめん、いいなぁとは思ってるんですが、投稿しますんで、ぜひぜひ、ね、チューニーさんのこと知らない方もいらっしゃると思うんですが、見てほしい。すごく素敵な方なので、はい。で、もう一個ですね、コラボが、その7月の1週目、さっき忙しいって言ったところに、一個コラボ撮影があります。で、これはね、事前に、この人とコラボするんだよっていうのを言って、なんか、テーマというか、それをね、みんなと一緒にその動画を作るみたいな感じにもしたいなと思ってて、まあ、それはちょっと今話そうと思ってるんですけど、こっちの、今回のね、今回コラボさせてもらう方の方が、自分のチャンネルを見てる人は、まあ、知ってる方が多いと思う。と思います。はい。なので、これはね、事前に言うかどうかわからないんですが、そのコラボもぜひ楽しみにしててください。これはね、7月の1週目に撮るので、ま、個人的には夏休みに入った時、ま、7月20日ぐらいかな。ちょうど地域によってね、夏休みに入る期間違うとは思うんですけど、その20日ぐらいを目安に投稿できたらなと思っておりますので、そちらもぜひ楽しみにしててください。で、その撮影内容なんですが、さっき言ったようにね、ちょっとバタバタで今勉強動画が撮れなくなってると。で、もう最近ね、これも撮れてないんでね、もうこの話をすることもちょっとおこがましいんですけど、まあ、時サポっていう、まあ、解き方サポートっていうね、やつを動画をちょっと一部撮ってたんですよ。皆さんからいただいたこの問題を教えてくださいっていうのを、その実際に自分がその解いて、解く場所もね、板書じゃなくって、紙に解いてそれを動画でアップするっていうのを。だからクオリティのね、がそんな高くないものなので、板書使ってないしさ。だから、サブチャンで上げてたんですけど、やっぱり勉強関係はメインに集めちゃおうと思って、時サポをこっちに持ってこようと思います。で、結構もらったのはテスト期間だったでしょ？まあ今はまだテスト期間かもしんないけど、あったんで、そう、でも取ってなかったと。で、なんでかっていうと、時サポってさ、質問してくれるじゃないですか。で、質問した子からしてみたらさ、その場で教えてほしいでしょ？
だから基本的にはそのもらった日の夜に撮ってすぐアップするっていうのをできるときはやってたんですけど、今それもちょっとできなくって、そう、時間なくってね。じゃあ翌日とか2日後に撮って意味があんのかっていうところでちょっと悩んじゃって、でなんか撮れなくってね、こうズルズルここまで来ちゃったんですよね。で確かにその質問した子にとっては、いやもう解決してるんですけどってなると思うんですよ。イラッとしちゃうかもしれないんですけど、でもまあそれを投稿することでその子にとってはプラスにならないかもしれないけど、じゃあ誰かにはプラスになるんじゃないかなとは思います。まあそんなにね多く質問来るものでもないので、そんな頻繁にあげるものね、あげれるとは思わないんですけど、なのでまあ時サポがたまにねメインで上がると思います、これから。まあ本当たまにだと思うんだけど、なんで時サポがこっちに来るよっていうのがまずね言いたかったこと。そして夏休みに入りますよね、7月になって。で、その夏休みにね、何を撮っていこうかをちょっと迷っていて、そう、これはね、みんながちょっと意見を聞きたいと。で、よく、最近、まあ、高校生のね、ユーザーの方がすごく多くなってね、高校生の、例えば、英語撮ってください、化学撮ってください、世界史撮ってください、で、いろんな科目のリクエストがあります。まあ、今、数学しか撮ってないからね。で、まず素直な気持ちから言うと、数学以外は結構厳しいです。厳しい。なんでかっていうと、やっぱり学年が、まあ、小中高っていうね、その学年が上がれば上がるにつれて、内容は難しくなります。当然みんなも実感してると思う。勉強内容が。で、俺は、小学校と中学高校の数学の教員免許を持ってるんですけど、まあ、専門数学なんで、数学はまだギリいけるんですよ。ギリいける。ただ、ね、そんな、そう。あの他の科目ができるも、特に世界史とか、やってないんで自分が高校の時に受けてないんですよ。俺、地理で受けてた人なんで、そう。だからね、そこもあるから、他の科目、まあね、英語とか、その物理とかは受けてたんで、まあすごい基礎的な問題だけでいいんだったらやろうかなとは思ってるんですけど、いや、基礎だけでいいのかなとかね。まあ数学も今基礎なんだけど、もっと基礎になっちゃうから、きっと俺、特に英語とかね。そう、あ、ちょっとさ、まあ迷ってる。撮りたいなっていう気持ちあるんですけどね。そう。で、まあそこ以外ね、撮影内はそこ以外に関して、例えば、一緒に勉強しようシリーズをいっぱい上げてほしいとか、生放送いっぱいしてほしいとか、例えばこういう動画上げてほしいとかっていうのがリクエストがあれば、ちょっとコメント欄とか、まあツイッターに書いていただけたらね、あ、いいなと思ったのは拾って、まあ採用させてもらおうかなとは思ってますんで、なんかね、意見があれば、夏休みこんなん欲しいな、みたいな、があったらね、ぜひ書いてみてください。で、イベントですね。で、イベントは、夏休みにね、こう結構イベントやることが多くって、オフ会とかね、そうやってたんですけど、今年はですね、ちょっと厳しいかなっていう感じ。ただ、前からね、一緒にスポーツやりたいねってのみんなでこうよく、なんかツイキャスとかでも話してて、そう。で、スポーツ、まあ、体感とかさ、夏ちょっと危ないじゃん。熱中症になっちゃうと怖いんで。だからまあ、ボーリングとかさ、ちょっと場所借りてさ、まあ、その少人数、5、6人とかでやるのは楽しいかなと思ってて、それはね、やりたい。一回ちょっとやってみたいなと思ってる。あとは、場所会議室とかを借りて、まあ、2時間ぐらいさ、その、授業するってよりも、みんなで自習しようぜ、みんなで勉強しようぜ、みたいな。イベントっていうかね、まあ、イベントと言っちゃいけないかな、それはね。まあ、微妙かもしれないけど。まあ、そういうのもね、1回ぐらいやりたい。とは思ってるんですけどね。まあ、思ってるっていう段階ばっかで申し訳ないんですが、あとはこれに関してもね、こういうことやってほしいっていうのがあれば、ね、そう。まあ、事務所に入ってないので、事務所の力を借りれないっていう。そうさ、場所借りるのもさ、手続きも全部自分でやんなきゃいけないからさ、そう、っていう言い訳でしたけど。まあ、そんなもね、やりたいなと思ってるので、なんか意見があれば、ぜひね、書いてみてください。はい、という感じでね、駆け足で話してきたんですが、まあ、あとね、まあ、思ったことを話そうと思ったんだけど、もう10分近く経った、8分か、経っちゃってんだよね。まあまあ、いろんなことがあって、まあ、いや、一個、まあ、これまたね、別の動画にするかもしれないんだけど、なんだっけね、ツイッターで、ユーザーの方にちょっと、ひっそり教えてもらったんですけど、あるね、勉強動画を上げてる方がですね、名指しじゃないんですけど、多分、これ、ハイチさんのことじゃないですかね、っていう、こう、すごいディスる、やつの話をしてて、まあ確かに見させてもらって、まあ言われてみたら確かに俺のことかな、とは思ったんですけど、そうそうそう、まあでも、まあ別に、まあ直にね、ハイチって名前出してるわけじゃないから気にしなくていいんじゃないとはその子には言ったんですけど、その子すごい俺のことをね、こう慕ってくれてる子で、怒っててそれに、すごいなんかバカにしてるんですけど、何なんですかねみたいな、そう言ってたから、まあきっとね、俺が知らないとかそういうのあると思うんですよ、結構。まあ俺のことね、まあ実際にアンチの方が俺のことバカにすることもいっぱいあるし、そうそうそう、みんなしか目に触れないとこであるかもしんないんだけど、気にしないで。いいよ。別に気にしなくていいと思うんだ。だってさ、まあ、いつも言うけど、100人いて100人に好かれるなんて無理な話なんで、そうそう、俺のこと嫌いな人は絶対いるから、それが、ユーザーの子とか、学生の子にしてもそうだし、例えばその YouTuber って YouTube やってる人間の人でも俺のこと嫌いな人はたくさんいるだろうし、
そう。だから気にしなくていい。そう。気にしなくていいから、なんだろう、そんなね、なんだ、そんなやつにさ、みんながさ、うわ、なんかもうムカつくんだけどとかなってさ、勉強集中できないとかなったらもったいないじゃん。だからそんなのもさ、ポイポイって捨ててしまって、そうそう、気にせず、みんなはみんなのペースで、みんなのために生きていってもらえればいいので、そう、俺は気にしてないから。うん。大丈夫だから。ね。っていうふうに思います。そう、それは伝えたかったんだ。そうそうそう。っていう感じ。こういう感じです。ちょっとね、息子が呼んでるんで行ってきます。はい、という感じで、駆け足になっちゃったんですが、今回はね、ここから夏までのハイチというテーマで喋らせていただきました。今回もね、ここまでご視聴いただき、本当にありがとうございました。はい、では次回が、今日何日？次回7月なってんのかな？ちょっと待って。なってね、7月1日か。はい、じゃあなったんで、まあ、7月のね、ポイントっていうのは多分顔出しの方で話すとは思うんですが、またなんかテーマ決めて話しますんで、もしよかったら次回の方もお付き合いください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。